韓国が5000トン級の原子力潜水艦を建造するとの情報をキャッチ。今回はこの原子力潜水艦計画と最新鋭潜水艦収益を詳しく見ていきます。1年のうちに何が起きるだろうか。2021年8月13日、韓国海軍が建造を進めてきた新型潜水艦のトサンアンチャンホが収益式を迎えたことが報じられ、今後約1年をかけた最終的な評価を行い、来年2022年8月に実戦配備される見込みだという。トサンアンチャンホは、水上排水量3358トン、水中排水量3705トン、全長 83.5 メートル、全幅 9.6 メートル、喫水 7.62 メートルの艦隊を持ち、これまでの韓国海軍の潜水艦で、無論、最大の規模を誇る。韓国海軍では、これまで、ドイツ製の潜水艦のライセンス生産によって、建造技術を蓄積してきたといえ、その209型潜水艦を、ジャンボ5級として、214型潜水艦を、ソンオニル級として、各9隻ずつ、の合計18隻を保有してきた、経緯を持つ。これらのジャンボ5級、および、ソンオニル級をベースとしていることもあり、今回の、トサンアンチャンホでも、ディーゼルエンジンと鉛製の、蓄電池とモーター、燃料電池による非待機依存推進方式の通常動力型である。若干紛らわしいのは、これまで、日本では、トサンアンチャンホ級と呼称されることが多かった同艦が、ジャンボ5級、SSK1、ソンオニル級、SSK2 に続くジャンボ5、3、SSK3 とも称されている点だろう。ジャンボ5は、韓国が新羅であった古の西暦800年代に、海賊らを統治し、当時の中国の唐王朝や、日本との間に、一大海上交易網を構築した、歴史上の偉人であり、今も、韓国を代表する海の英雄として、広く、その名を知られる人物である。さて、トサンアンチャンホだが、韓国海軍のジャンボ5、3、SSK3 との分類の中でも、最初期型のバッチ1と称されるタイプであり、3隻が、建造予定で、533mm 魚雷発射艦8門と6機の VLS を搭載する重武装艦だ。韓国では、今回のトサンアンチャンホの収益式に、1ヶ月先んじた7月に、この VLS からの潜水艦発射型弾道ミサイルの水中発射実験に成功しており、国産の対地巡航ミサイルヒョンム 3C を潜水艦用に改めて搭載するとみられる。このヒョンム 3C 巡航ミサイルの最大射程はおよそ 1500km にも達するとめされており、地続きの最大の仮想敵国である北朝鮮に向けて配備するというには、あまりにもオーバースペックな対地攻撃力だと感じられる。近年は北朝鮮も潜水艦発射型ミサイルの開発を匂わせてはいるが、水中発射には高度な技術が必須となる上、そもそも、その発射装置たる VLS を搭載した潜水艦を同国が運用できる可能性は低く、まだ深刻な脅威とはならないだろう。ジャンボ5、3、SSK3 は、今後のバッチ2以降からは、全長で10メートルほどが延伸され、また、これに伴い、水中排水量も4000トンを超過するとみられており、VLS も4機造の10機を装備することになると考えられている。推進方式も、バッチ1のディーゼルエンジンと、鉛製の蓄電池とモーター、燃料電池による非待機依存方式から、蓄電池が鉛からリチウムイオンに変更されると予想されており、水中での稼働時間を強化すると考えられている。さらには、バッチ3では、推進型方式に原子力を採用する可能性までも囁かれており、これが実現するならば、水中での稼働時間はもちろん、移動速度も、現行の最大20ノットから大幅に上昇することが、物理的に可能となるだろう。
ただし、これまでのところ、アメリカと韓国との間で結ばれている両国の原子力協定の存在から、韓国が原子力推進型の潜水艦を実現することは、政治的には厳しく、アメリカがこれに賛同する方向に転換するとも考えにくい。チャンボゴさん、SSK3 の一番艦である、トサンアンチャンホに関しては、韓国内のインターネット上でも、好意的な意見が優位な様子で、現、文政権の姿勢を評価し、日本への軍備の対向上から、これを称える声も多い。こうした一般の意見は、韓国のポピュリズムを体現するものであることは当然であり、それをもって、韓国全体が、その論調に同調しているとは、一概に決めつけられないと思いたいのだが、韓国メディアの中央日報にも、そうした記事が目につく。中央日報は、日本の日本経済新聞社と友好的なメディアであり、日本における日本経済新聞社のスタンスが、軽めの保守的な地盤であることと似ており、ある種世論のポピュリズムに迎合した論調だと見る向きが、大勢を占める。この中央日報のコラムにおいて、日本と韓国の軍事力の比較が語られたことがあり、そこでは、宇宙空間や海洋での両国の状況が論じられ、おおよそ、日本の常識的な考えからすれば、一般的とは言い難い認識が示されていた。まず、それは、韓国が、日本に遅れをとっている、分野の筆頭に、宇宙での軍事力を上げており、日本の人工衛星は、他国のそれを物理的に破壊する能力を有していると述べ、日本の JAXA、宇宙航空研究開発機構の持つ技術力を、その根拠としている。そこでは、日本の JAXA、宇宙航空研究開発機構が保有している H2A 型の液体燃料を使用するロケットや、固定燃料を使用するイプシロン型ロケットの存在は、すぐに、大陸間弾道弾に応用が可能なレベルだと、その存在を危険視している。加えて、日本の人工衛星は監視機能にも秀でており、北朝鮮の様々な動向は、もちろん、韓国の様子も日常的に詳細に監視していると述べ、その先進性を安倍元首相が直々に推進した結果、その状態に及んだと解説している。さらに、海洋における日本の軍事力の強化の例として、航空母艦化の改修が決定した護衛艦、出雲、加賀の存在を挙げており、これらを日本の左派同様に攻撃的兵器の保有であり、竹島、韓国名で独島の奪還に用いる可能性を危惧している。また、海上自衛隊が、近年毎年1隻ずつの潜水艦を就役させ、22隻の潜水艦隊を実現させたことに対し、主力の、総、流型の500メートルを超える潜航深度と、15日以上の作戦行動日数、高い静粛性を上げ、横流以後のリチウム電池型の脅威を唱えている。こうした状況下、韓国も航空母艦を保有して、日本に対抗せざるを得ないと結論を提示しており、現在進められている軽空母の建造計画と、艦載機となる F-35 ライトニング 2B 型を、日本と同様に装備して対峙すべきだと主張している。そのためにも、韓国はアメリカとの軍事同盟を堅持すべきであると指摘しているのだが、昨今日本側からすれば、中国への接近に回帰しているかのような自国の行動については言及していない点がキーにすら感じられる。ここまで保有している軍事力の向かう先について大きな乖離のある韓国に対し、日本が何かのリアクションを直接起こすべきとも思えないが、北朝鮮への対応よりも日本へのそれを重視している現実には危うさを禁じ得ない。そんな韓国が原子力潜水艦を保有しようとしている動きは、いつそれが北朝鮮の手に渡るとも知れない点こそが、日本にとっての最大の懸念点であり、アメリカへの働きかけしか具体策がないことは
甚だ心もとないと感じる。